唱会渡辺梅子さんの歌声です。いいでしょうか。尺八の方いらっしゃいますか。はい、それでは渡辺梅子さんの秋田お花節です。はい、お願いします。死ぬこの未来とはね。
山越えればもみじ山、もみじの下には鹿がおる。鹿がほろほろ泣いておる。鹿さん、鹿さん、なぜ泣くの。遥か向こうの木の陰に六尺余りの狩人が五尺に寸の鉄砲担ぎ、前には赤毛の犬連れて、後ろに黒毛の犬連れて、死ぬるこの身はいとわねえど、あとに残りし妻や子がどうして月日を送るやら。思えば涙が、お肌先に立つ。